ベイビーモンスターのアヒョンは、ブラックピンクに続く YG の次期ガールズグループ、ベイビーモンスターとしてすでにデビューの準備を進めています。しかしアヒョンはハンリム演芸芸術高校での公演で、ニッキー・ミナージュの曲、Feeling Myself をカバーした際に、N ワード、人種差別的な用語を発言し、ファンから複雑な反応を受けました。一部のファンはアヒョンの責任追及を望んでいるため、この件に関する YG の回答を待っています。ネット上では、なぜみんなそんなに深刻に考えるんだろう。普通のことだし、それは彼女の権利だ。YG は今回なんて言うんだろう。批判するのではなくて教えてあげよう。彼女は16歳で超若いということを忘れずに、批判するのではなく彼女を教育して、なぜその発言が間違っているのかを理解させてほしい。彼女は責任を負うべきだ。でもいじめないで。まだ子供なんだから。いや、まだ子供だと言われているけど、この単語がダメだということを知るのに十分な年齢だ。韓国語で、あなた、という意味だという人が現れるだろうね。YG はこの手の話には無関心だ。彼女は英語ペラペラで16歳。僕より年上だけど、僕の方がよく知ってる。アジアの人たちはこのことを全く知らない。問題はこれがごく最近のことだということだ。YG という大企業が研修生に、文化的な認識や敬意を教えないとはどういうことだ。彼女はおそらく本当の意味を知らず、ただ歌詞を暗記しただけだろう。韓国語では、という単語は、あなた、を意味する言葉です。といった未成年を擁護し、会社を批判するような声がたくさん上がりました。